島根県雲南市の三刀屋川河川敷公園の桜です。島根県の桜名所、三刀屋川河川敷公園にやってきました。日川堤防の桜並木から 3-4km のところにあって、三刀屋川の堤防上に連なる桜並木です。約1000本のソメイヨシノが約 2km にわたって咲き誇り、西日本で1、2を競う規模の大きさです。ここの桜並木の方が規模は大きいのですが、日川堤防の方が古くから知られているためか、日川堤防の方が花見客が圧倒的に多かったです。三刀屋川河川敷公園がよく見えるところがあると聞いて、三刀屋城跡に登ってきました。三刀屋川、河畔に連なる桜尾場、見る人少なし、規模大きくとも。観音の人少なきは名の知れた、日川堤防近くにあるため。2キロにも桜並木の続きたる、三刀屋の桜は西日本一かな。